カリオン出発進行。バイキンのジョーです。はい、っていうことで今回はめちゃくちゃ久しぶりですね。2週間くらい空いたかな。新幹線変形ロボシンカリオンチェンジザワールドの最新情報の方をね、皆さんと一緒に共有していきたいと思います。なかなかね、更新情報が少なかったんだけど、まあいくつか溜まったということで一気に共有していきたいと思います。はい、そんな感じでまず一つ目のニュースだね。アニメ情報です。6月7日更新情報、公式 TikTok 解説。シンカリオンシリーズの公式 TikTok アカウントを開設しました。シンカリオンシリーズ公式 TikTok ぜひフォローお願いしますっていう感じなんだけど、ジョーは TikTok やってないんだよね。これ見れるのかな？あ、見れるね。あ、こんな感じなんだ。なんか、インスタっぽいね。あ、こんな感じなんだね、TikTok って。初めて見ました。TikTok ね、やってる方はぜひ、フォローしてみてください。そっか、ちょっとジョーもこれを機会に TikTok なんか始めてみてもいいのかな。はい、で続いてのニュースになります。2つ目、スタッフトークイベント、エルダの内緒話、6月29日土曜日開催決定。テレビアニメシンカリオンチェンジザワールドのスタッフ陣によるトークイベントの開催が決定。これちょっと大人向きだよね、きっと。気になりますが、エルダの内緒話、6月29日だって。で、概要の方は、あ、日中なんだね。11時30分オープンの12時半スタート。場所の方がロフトプラスワン、新宿。登壇者の方が後日発表、チケットも後日発表。みたいな感じで、誰が登場するのかはまだわからない感じです。声優さんたちもね、出るのかな。まあ、あえてこうね、大人向けっぽいから、監督とか出てきてくれると。個人的には嬉しいけどね、気になるね。もうちょっとね、詳細の方が出ましたら、また共有していきたいと思います。で、ニュースは3つ目になります。はい。6月9日更新情報、ロボ変形&バトルシーン ② 公開。テレビアニメシンカリオンチェンジザワールド、ロボ変形&バトルシーン ② を YouTube で公開しました。ぜひご覧くださいっていう感じで、まあ、H5 とか登場したからね。まあ、新たな、バトルシーン変形シーンが公開されたみたいです。ジョーもね、この変形シーンとかね、いろいろ参考にしていたりするので、これはね、要チェックですよ。で、ニュースは以上になりますが、こっちもね、チェックしておきたいんだけど、グッズ情報が、すごい更新されてる。ちょっと前のページに戻んないとダメだな。前回は、シンカリオンチェンジザワールド、アクスタキーホルダーまで共有したから、ここからだね。シンカリオンチェンジザワールド、オードパルファン香水？ちょっと詳細見ていきます。価格の方が4950円の税込み、発売日が6月20日。香水だね。嘘。マジで？4950円って、ね、シンカリオン単体の単品の価格と同じじゃん。結構やっぱこう、ターゲットが大人なのかな。まあ、そんな感じはね、見ててみんなしてると思うんだけど、年齢層ちょっと高めなね、感じはしてるんだけど、香水まで登場するみたいです。もう何年もつけてないな。ちょっとこれは要チェックだね。はい。で、次が、シンカリオンチェンジザワールド、グラッテ。なんだこれ。発売日が6月28日金曜日から8月18日日曜日まで。結構長い期間だけど、期間限定。何？どういうこと？シンカリオンチェンジザワールドのグラッテコラボが開催決定。開催期間は6月28日から8月18日まで。あ、なんかカフェとコラボなのかな？定番ドリンクグラッテやアイシングクッキーのほか、優勝特典のアクリルコースターもリリースします。なんかカフェなんだね。グラッテとはクリームにキャラクターをプリントしたグラフィックラテ。へえ、面白い。グラッテの販売につきましては予約制ではございませんので、ご来店してそのままお楽しみいただけます。ちょっと、手元の資料と照らし合わせながら、手元の資料っていうか今スマホで調べてるんだけど、
アニメイトに、なんか併設してるカフェなのかな、まあ、あるんだ。そういうのあるんだ。知らなかった。へえ。あ、仙台も入ってるよ。ジョーはね、多分行くと思います。行けるなら行った方がいいもんね。なかなかね、こう、都内とかのイベントとかね、まあ、そういうのはよくあるんだけど、地方が少なめだからさ、これは嬉しい。仙台ね。6月28日から8月18日。うん。ちょっとね、確実に行って撮影できるのかな？まあ、ちょっとね、できるようだったら、様子の方も撮っていきたいと思います。はい。で、グッズ情報。まあ、ここからバーっといける感じかな。スクエア缶バッチ全6種。ブラインド。うん、なんだろう、よくわかんない。単品が572円で、コンプリートボックスが3432円の税込み。先行販売とかあったりするんだね。こういうのはね、ボックスで買った方が正解だよね。で、上位15センチ、各一種770円、発売日が、店頭発売が6月8日だって、先行があるみたいです。あ、先行はもう出てるんだ。うん。で、アクリルプチスタンド全6種ブラインド。単品が900円で、コンプリートボックスが5400円。これもね、先行の方はもう発売していて、店頭販売の方が6月8日から、6月21日までだって。限定なんだ。で、ページ変わりまして、はい、アパレルです。シンカリオンチェンジザワールド、オジコ、シンカリオン E5、ハヤブサっていうことで、これはね、無印も Z もコラボしてたよね。オジコっていうブランドなのかな？うん。でね、T シャツなんだけど、これ大人サイズがあるんだよね。そうそうそう。それがね、大きいんだよね。親子で着れる感じ。E5、E6、E7 が登場するみたいです。3900円。そして、で、あー、また T シャツだね。別ブランドなのかな？3980円で、発売日の方が5月16。で、お隣、トレーディング缶バッジ、価格の方が400円で、発売日の方が5月16。もう出てるんだね、いろいろ。どこで売ってんの？アニメートなのかな、やっぱ。全然行ってないからわかんないんだけど。パーツ付きビッグアクリルスタンド。価格の方が1800円、税抜き。はい。で、発売日が5月16日で、これももう発売してるみたいです。ちょっとね、アニメートってこう、なかなかね、上行く機会がないんだけど、見てこようかな。うん。まあ、カフェもね、あるみたいだから、ちょっと、事前に見ていきたいと思います。で、これがオリックス記事。1メートルにつき1870円税込み、6月4日発売。あー！あれだね。手下げとか。お母さんが縫ってくれるやつだね。の記事が出るみたいです。これいいよね。嬉しいよね。お母さん大変だけどね。で、キッズジグソー70ラージピースジグソーパズル。価格の方が1600円税抜きで、発売日の方が6月下旬。で、お隣もパズルだね。300ラージピースジグソーパズル。で、価格の方が2400円税抜きで、発売日がこれも同じく6月下旬。ね、このポスター欲しいけどさ、手に入らないからね。って思ったらこの、うん、パズルいいかも。ね、飾りたいな。はい。こんな感じでね、グッズ情報は以上となります。はい。まあ、ニュースとしてはね、こう、新しいおもちゃが発売とか、まあ、そういった情報はなかったけど、なんかコラボカフェとかね、まあ、グッズもすごいたくさん出てるし、気になる情報盛りだくさんだったのではないでしょうか。さあ、もうちょっとだね、あれ発売するじゃん。ファントムシンカリオン。ね。ね、発売するんだけど、ジョーはね、ほんとレビューが追いついてない。っていうのもね、もう極力わかりやすくかっこよくって思ったらね、いつも通りこだわりが発生しまして、うん。そのせいでいろいろ遅れてますが、もうね、追いつけるように今、急ピッチで、撮影の方も進めているんですよ、これでも。進めているので、どうかもう少しだけお待ちください。今月中にはね、いろいろと公開できると思うので、うん、ガングレビューの方も、注目してやってください。はい、そんな感じで、今回の動画を締めさせていただきたいと思います。いやニュースもうちょっとね、たくさん出てくれると嬉しいんだけど、まあ嬉しい情報もね、今回たくさんあったからね。はい、そんな感じで最後までご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。バイバイキーン。